皆さんこんにちは、ヘルニアです。本日は昨日の日本プレイが不完全燃焼だったことに加えて、チャンネル登録者3万人記念動画で扱った、日漫網の NF などを大幅変更する、デイブレイクオブファーイースト、こちらを普通にプレイしたいという感情があまりにも高くてですね、このタイミングで遊んでいこうと思った次第です。こちらのモッドの特徴は、4つのイデオロギー政治 NF を拡張した内容ではなく、すでに帝国政府としてイデオロギーは決まっており、陸海軍、産業、漫網、政治、戦争外交系 NF などが大幅拡張されています。より日本の史実ルートをリアルに寄せろマンも含めた内容というわけですね。国民精神はバニラと共通のものもありますが、高輸入消費税 10% など、地味に厳しい内容もあり、日本として全力全開を出すにはだいぶ先の話になります。国家方針は左から陸海軍と、中央には航空機関係の内容、日本には空軍組織はなく、精神としても陸海それぞれが航空機研究をしていたことで、デメリットもありますが、メリットもあるような航空機研究、生産体制があるような状態です。次に真ん中は産業と、内政系のツリー。左側は工場追加、真ん中は研究枠追加などの内容、右側は当時は内務省が強かった時代なので、それに合わせた国民生活なども関わる内務系の NF です。で残るは満州猛攻軸とした外政、内政系と、中華との戦いが始まることで進められる、北進、南進にも関わってくる内容の合計4つのツリーですね。とりあえず最初は産業系の入り口に当たる国家統制運動で政治力を120ほどいただいておきましょう。このモッドの NF の特徴として、バニラの基準となる70日で NF が終わるものもありますが、35日や36日、21日や42日、56日、ものによっては7日で終わるものなど、比較的テンポよく NF を進めていけるのが特徴となっています。それでいて基本はバニラ環境ですので、研究などはやりやすいので、これも比較的モッド初心者の方でも、プレイしやすいという利点はありますが、日中戦争の難易度が大きく上がっているため、慣れている人なら倒せないレベルではないんですが、その点だけは歯応えのある内容と言ってもいいでしょう。普通にプレイすると言いましたが、結局陸海軍に配慮したみたいな建設、研究を選んじゃってますねこれは。最近のリアル思考で染みついちゃってるんですよもう。ってことで生産ラインもバニラじゃここまでばらけないだろってくらいに、兵器生産がばらけていますね。小銃、野砲、支援装備などは当たり前なのでいいとして、このチャンネルで装甲車使っているの初めて見たような気がしますよ。まあ中戦車の異を引っ張り出してきてるあたり、装甲車は装甲偵察中隊として、中戦車は混合部隊に1大隊まずは導入を目指して、という誰かからの圧力でしょう。航空機ももちろん作っているやつは全て作り、海軍はひとまずすでにある生産ラインを、終わらせる形で進めていくわけですね。潜水艦や駆逐艦の生産数がちょっと上がっているのを見るに、キリのいい数字にして、整えたい主力が全開に出てますよ社長。生産するとはいえ、艦載機の数をバランスよく調整し、やっぱり現地にいる駐屯師団というか、基地などを防衛している部隊は、その場固定するプレイは変えない様子。これ地味にド M な縛りなんですよ。なぜならこの縛りをした瞬間、最初60個いる師団のうち40個は太平洋の各島々をはじめ、本土や北樺太、満州などにも縛られるため、使えるのはたった20個師団だけですからね。これは早々に軍需工場を増やし、小銃生産量を上げていきませんと。このモッド、日中戦争は強制突入ですので、師団数不足で嘆くことになります。ってことで時間を動かしていきますが、このゲーム、太平洋は社長が気持ちよくなるために駐屯させているのですが、満州ソ連との国境においては、一定程度の師団数を置き続けないと、4ヶ月に1回くらいのペースで、小銃や指揮力が減ってしまうという、国境に人を置いておかないといけない理由もあります。まあビビたる量なので無視してもいいレベルですが、先に国境戦力を拡充するのは間違いなく対ソ方面にするでしょうね。なお、ブルガリアみたいに一定の師団を置けという条件はないので、それこそ駐屯師団や騎兵のような部隊を置いとくだけでゲーム上は問題ないでしょう。イタリア NF 更新のタイミングで追加された、勢力争いに陸海軍の争いを当てはめ、バニラにもアルディ市場を一部内容を増やして移したものが用意されています。パラドにもこの補正まで丸々パクレとは言うつもりはないけども、どっかのタイミングで日本の細かい調整強化を入れるようになった場合は、陸海軍ほど適切なものはないから、ぜひ検討してほしいところだ。ドイツとかだったら、国防軍と SS ですとか、主要国には入れられそうな国が多いですよねこのシステム。今のところ追加されたイタリア、スイス、エチオピアにしかないのが残念ですが、汎用勢力争い的なものとか、検討されていたりしませんかね。と、個人的な話はともかくとして、今の対立ディシジョンでまず、鋼鉄使用を軍需工場に決めましたので、早速足りなさすぎる小銃生産に割り当てていきましょうか。海軍ツリーは軍縮条約からの撤退から始まります。これが最短で取れる7日の内容になりますね。てか、7日で海軍経験値50をさらっともらえるのでパパッと取ってしまいましょうか。コスパ良すぎますよ。対して陸軍側は軍需工場を最初に個、ついでに経験値も40、35日間でもらえると、こちらもコスパ的にはそれなりに良さそうですね。ただ勢力争いにおいて、これらの陸海軍 NF は微弱ですが影響を与えることになりますので、あまり偏って取得する場合には、内政面で影響が出たりしないか気をつけた方がいいでしょう。あと忘れてましたが、このモッド環境下では軍最高司令部や政治顧問を普段より多く雇います。行動派に関する内容もありますが、中道に行くルートはないので、国民精神として彼らを粛清しなければ、完全解決には至らないというイベントが発生。このモッドの特徴として、史実のイベントなどを忠実かつ細かく効果がある点も面白さの一つです。現在高輸入、消費税 10% で重い負担となっている精神を改善するには、満網ルートを進め、日満網経済圏を時間をかけて構築していく必要があります。第一歩となるこれは、消費税などをはじめてバフラーを軽減してくれる内容、かつ、ディシジョンから満網などに投資して、民需工場などを増やすことができるようになります。四日市で
起きた博覧会で、今すぐたくさん欲しい軍需工場をもらいつつ、対して満蒙とソ連の国境では、小競り合いから歌舞伎など消耗、イベントが毎回ポンポン出てくるのは面倒なので、早いところ改善したいですねソ連問題は、と、ここで満州の NF が進んで満州側からうちに投資してくれよと、拒否権のない投資が始まり、なんか勝手に今年いっぱいまで消費財が 5% 上がることに、まあ NF 取る手間が減った分、楽な話ではあるんですがね、おかげで消費財はかなりパンパンで、民需工場なんてしばらく増える気がしませんよ。ってことで建設が鈍いのなら、NF で工場はもらえばいいじゃないと、陸軍だけでなく海軍ツリーから造船所等もいただいてきます。あとあとわかる、というか記念動画見てくれた人はわかるでしょうが、このモッド海軍が一番最終的には楽しくなりますからね。せっかく陸軍と海軍経験値を早々に NF からもらったので、士官学校精神などに今のうちに入れて、日中戦争の戦いなどで、特に陸軍はその効果を受け取っておきたいところ、最優先は内政的に足しになる場合も多い、真ん中の陸軍精神とかは、やはり経験値に余裕があるなら埋めておきたいものです。海軍ツリーの NF は最初比較的早く達成できるんで、燃料貯蔵庫2つも早々にいただきまして、もう完全に NF だよりの国力増強に、ただおかげでゲーム開始から半年ほどで、12ほど工業力がすでに上昇しているのも事実。満蒙の NF もそれなりに工場、特に満州は建設スロットかなりのものになった記憶があるので、従属国からの工場も一定程度期待してもいいかもしれませんね。北満永久陣地の構築を達成することで、ようやく満州ソ連の国境に、一定程度手段を並べれば、うざったい小さな消耗イベントを受けなくて済むようになります。さらっと要塞も並べてくれるようですね。その後は行動派をこっぱみじんにし、しばらくの間師団回復率など戦闘影響が出ますが、陸軍長官を値引きして雇える効果があるので、今のうちに長官を雇えるいいタイミングに、派閥争いでは、しばらくの間は陸軍に寄せていきますよ。なぜなら政治力がもらえる量が、なかなかのものと言えますからね。そのバランスを取るために、研究では海軍関係が残り1枠で続きますがね。それは駆逐艦が旧式だったりで、航続距離とかも乏しい日本の初期状態がいけない。それに今、陸軍に有利なキャパシティ倍率上昇は、特殊兵をより作れるようにするためのものだから、陸全体が増えて海軍的にもきっといいことがあるはず。てかキャパシティもらわないと、まともな量の海兵を確保できないからね。こんな序盤の方では、さらっと海軍経験値をがっぽり稼ぐため、早めから月々か水木金金の精神を確保。ところで社長、ここ最近まとめ動画出しているとはいえ、ほぼ休みなしで動画上げてますが、ネタ切れとか大丈夫なんですか？正直ちょっと休み入れたいくらい今手が回らない。正確には最近世界の覇者4と、名探偵コナンを頭から見るのにハマっちゃって、編集コストを極限までカット、じゃなくていかにしてサボローを召喚するか考えているわけだが、要するにプライベートでやりたいことが多すぎて、毎日の投稿が手抜きになってるんですね。そんなことないぞ、コナンを見て初他の表現方法を勉強したりだね。どういう意味ですかそれ？僕の蝶ネクタイって、もしかしてそういう意味でついてるんですか？そう、そんなわけないじゃないか。さて諜報員には中華民国君が、バニラ以上に落ちにくい状態となっているため、ここは再び協力政府に頑張ってもらおう。世界の覇者4の方には触れないんですね。動画でやってほしい人もいるみたいだけど、僕は5が出たらそっちはガチでやると決めてるからね。なお、世界の覇者知らない方はあまりにも勉強不足なので、今すぐインストールして、スマホでホイホイしてください。とたまにはこういう身近な雑談を入れてもいいよねと、次は妖怪を召喚する NF を取得。正確にはこれだけで革新完了という、消費財マイナス補正をもたらす効果がもらえるので、今建設が6に機能していない日本をちょっとでもマシにするためには必要な内容だろう。建設が機能していないのは満州投資などの消費財圧迫面も大きいですが、協力政府の準備が確実に効いているのは間違いないですね。日中戦争の前段階のイベントとして、早くも盲教軍と国民党がぶつかったイベントが発生。この陸軍経験値は有効活用させていただきます。で、満蒙ツリーからそろそろ我々の結束を高めるべきだと大東亜共栄圏の NF に、そして被害のあった蒙古君に頑張ってもらうために、蒙古の消費財を3年間 25% もマイナスにする3カ年計画を進めていくよ。消費財が 25% マイナスというのは、まあ日本が頑張って蒙古の必需品を作ってるんだなと、わからないことはないのですが、3年間最大工場立地数が上がるというのは、一体どういう原理なんですかね。あれじゃない、京都とかだとあまりに目立ちすぎる建物は条例みたいなので、規制されているっていうから、3年間だけ、汚水垂れ流し OK じゃんじゃん産業育成。って感じで規制緩和しているとか。だとしても最初から3年限定で決めつけないでくださいよ。その後は陸軍ツリーからさらなる軍需工場で、日中戦争に対する準備を進めていったり、こいつがプレイしていてやはり強かったんですよと、満蒙に対する積極的経済活動を進めていきます。一つだけだと消費財 2% を4ヶ月くれるといった内容だが、2つ以上取れば消費財は 4% マイナスと、初期の戦時国債に比べれば一方取るものの、こちらは終われば日本側に民需1、満蒙など日本勢力圏下の国には民需2と、おまけとしての効果が結構強い。上に、クールダウンがあるものの何回かコスト上がらずに取れた記憶があるので、今後もこれを何回も使っていくことになるだろう。地味にもらえる経験値が、イベントや NF などで多いので、今のうちに陸海軍の精神は全て埋まる展開に。師団設計分など、最低限の分も残しておけそうですね。また満州ソ連の国境に必要な師団が配備しきりましたので、これでソ連方面は問題なし。今回24個師団まで駐屯師団と、騎兵を12個ずつになるよう増強したけど、実際はピンポイントの位置で師団を配置につかせれば、そこまで数は必要ない。海軍経験値が溜まる量が思ったより早く、早めにドクトリン系の使い道を NF で用意していき、
今回はかなり軍事中心な NF の進行状況。これだけ軍事に寄せたとしても、日中戦争自体は手こずる可能性が大なんですがね。とか言ってる間にも、動画のお時間が来てしまいました。再びこのモットーのんびり遊んでいけることが、何より楽しい私でありますが、ある意味撮影コストの短縮、長く遊ぶことも考慮しての動画ですので、本日の動画はここまで、ご視聴ありがとうございました。高評価、社長にじっくりやってほしいモッドなど、コメントもぜひお待ちしています。